です。至らないところもあると思いますが、お手伝いさせていただきます。ゲートが開いた、ゲートが開いた、ゲートが開いた。はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。スターホースポケット始めていきましょう。ガチャです。クリスマスイベントを開催ってことですね。クリスマスステーキ、さあ、クリスマスパックを復刻。これはお金がかかりますね。何かご用でしょうか。とりあえずいつでも入居できるということで、ベスト馬体重が496じゃなかったかな。そうですね、もう一周見ましょう。やりました。ありがとうございます。ご存知ですか。さあ、入球です。元気いっぱいです。大根だ。衛星はあまり得意ではないって言ってます。なるほどね。本当に得意じゃないのかわからないな。さて、今が9月の3週ですか。凱旋門賞がある。あと秋の天皇賞がある。どっちがいいんだろうな。凱旋門賞ですね。クリスマスケーキだ。そういえば裁縫がお得意なの。お気をつけくださいねって、なんか嫌な予感。おっと、クリスマスケーキが次々出てくる。いくら成長促進って言ってもね。まあいいか。嬉しそうですね。何かご用でしょうか。さあ、凱旋門賞の週です。今週はレースがあります。料理ですか。それなりにできますよ。大根ですね。さあ、ベストバ体重ですね。さあ、これでいってみましょう。1.6 倍、圧倒的一番人気ですね。落ち着いてんのかな、これ元気がないのか、どっちだろう。収支はぐるぐるで、9番のモンジューが 4.6 倍、3番人気が1番のシンダー、他に丸がついてる馬はないですね。ほぼ2頭で絞れるんじゃないかなと思います。こんな感じですね。さあ、レースやりましょう。レッツクリスマスパーティー。
サー凱旋門賞発走です。世界中の競馬ファンの注目がここロンシャンに集まっています。凱旋門賞いよいよスタートです。スタートは絶好調です。スタートを切りました。果たして先頭に行くのはボレボレッタがかわしていきました。アイポーリがそのうちにいます。11番カタロネイルウェイが上がってまいりました。そのうち2番さあ先頭積極的行こうとしています。10番ラシアンホープ、5番エジプトバンド、1番シンダー、その外ザムム、9番オンジュー、そのうちからはダーリングミス、エジオード、これがしんがりであります。もう一度先頭に戻りましょう。先頭行くカタロレイルウェイ、4分の3馬身リード、レイプールちょっと離されまして、アイトーリー、そして外からはラシアンホープ、内を通りまして8番ボレボレッタ、そしてその後ろからさあすごい急斜面を上がっていきます。そしてもう一頭シンダー、そして下りへ、そして内からは7番ダーリングミス、差が開いてエジオード、もう一度先頭から行きますと先頭は依然としてカタロレイルウェイ、そしてそのうちに2番レイプール、それから離されまして4番アイトーリー、フォルスストレートの最初の攻防、ここでの攻防が騎手の腕の見せ所、その外にラシアンホープ、その後ろでやりました。はい、縦長ですね。エジプトバンド、これが後半どう影響してくるか。内から1頭シンダー、モンジュー、もう1頭ダーリングミス、そしてしんがりからエディオードという展開です。さあ直線へ。競馬場のスタンドから大歓声が上がります。大歓声に迎えられてカタロレイルウェイ先頭、先頭意地を見せるか。さあ頑張りきれるか。1番カタロレイルウェイがまだ粘っている。さあ来たぞ、モンジューだ。2馬身リード、依然先頭、モンジューの足がいい。200m、モンジューここでは負けられないカタロレイルウェイ、モンジューが。さあどうだ、かわされるか。ああかわされた。むしろ後ろから行った方がいい馬なのかもしれない。レースを終えた馬が戻ってきました。ちょっと元気ないですね。さあ体重を増やします。ここはこれですね。どうするかな。486キロ、放牧ですね。何かご用でしょうか。JC という手もあるんだけどな。達成しました。クエストを達成しました。アリバに行こうかな。アリバ微妙に長い気もするけどな。それなりにできますか。お、気がつけば494キロ。香港でもいいかもしれないですね。ご存知ですか。元気いっぱいです。大根か。香港カップに登録しましょう。
週はレースがあります。気合い十分ですね。人参ですか。いい感じですね。何かご用でしょうか。さあ文句なしですね。調子は気がつけば61周です。ネタいつまではあると思うんだ。ネタと石一番人気です。 1.8 倍ですね。ただいまより投票受付を開始。自慢とトリックか。 客室を差し替えました。成功の方がいいのかもしれないですけどね。シャティン最大のお祭りも残すはこの香港カップのみであります。シャティン競馬場に素晴らしいメンバーが揃いました。さあゲート、出遅れた。うわー、これは痛い出遅れだ。立つことができるかどうか。その外に4番レイプール、12頭第1コーナー右にカーブを取ります。内を通りまして2番将軍ロッジ、2頭それから7番ベストオブザベス、9番オービトゥンアップル、それからさあこのレースも縦長になりました。ギブアンドトニック、そのうちフリークダンス、そしてその後ろからファンタスティックライト、それからもう1頭ロードオブウォリアーズ、そしてしんがりから11番カタドレイルウェイという展開です。さあ前の方はどうなっているのか。これが先頭インダストリアリスト。さあインダストリアリスト、まだ最高峰、しかも離れ気味だぞ。ご覧のように一段すごい競馬になっていよいよ直線。カタドレイルウェイはまだ後方、ようやく追い込み最高峰だ。インダストリアリスト、おっと馬群が縮まった。お、3番手に上がってきたが、そこまでか。ちょっと出遅れが響きすぎました。よく追い込んでは来たんですけどね。よく頑張りましたね。1着、2着。レースを終えた馬が戻ってきました。もう少し増えてくれると良かったのですが、適正な馬体重ですね。何かご用でしょうか。はい、非常に2着3着ですか。ちょっと勝ち身に遅い感じはありますよね。とか次で巻き返せしたいと思います。はい、ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。